選手の紹介をしていきましょう。まずはピンクのユニフォーム、九州サピーナ、橋本穂香、23歳、愛知県出身、2019年世界選手権、ダブルス3位、ナンバー75、橋本穂香。続いて、木下美恵神奈川、石川克美、全日本卓球5度優勝、2017世界卓球混合ダブルス優勝、2012ロンドン、2016リオデジャネイロ、東京2020五輪メダリスト、ナンバー7、石川克美。そして、第3マッチの絶頂からの審判をお知らせします。出身、梶原恵子、福祉、柏木直子。また、写真および動画撮影は、撮影に使用する機器の種類を問わず、一体禁止とさせていただきます。フラッシュの使用をおやめください。それでは、第3マッチを戦う両選手に期待を込めて、大きな拍手をお願いいたします。
Thank you.
1位。